さあ、さっき長々と語っていたところがそこです。ちょっとロマンチスト気味にね、同じ景色でしょ。で、そこ、あそこがビーバーがいたところで、足元を見ると、おお、レインボー、 It's rainbow trout。 30センチあるかな、ないと思う。こんな感じ。あのね、引くね、ほんと。あの、ちょっとこれラインバスケットの中なんで、ちょっとかっこいい写真がねあんまり撮れないんだけど、こんな感じ。あのね、引くわ、すごく元気に引きます。まあフライは相も変わらず、ピンクです。こんな感じ。おっちょ、おや、あ、取れねえ。バーブル、バーブレスではない、ないからね。あ、取れた。さすがにね、釣ってから、ちょっと長々と、この中に入れてるんで。ニジマスくんも、お疲れモードです。来たのが、こっちの手前側がとろみね。で、あっちが流れ。で、流れの先2メーター、1メーターぐらいにキャストをして、そしてスイング中に、トゥイッチング。ツンツンツンと糸を引っ張ります。で、ここから投げて、スーッとチョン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 、ググって感じ。いや、このサイズ、しっかり引きます。そりゃ、まあ、ね、竿が政治の、8番だからさ、そりゃそんなにとてつもなく曲がるとかのされるとかそんなことはもちろんないんだけどさ、あのね、カンツリマスとの違いは、あのね、硬い体がカッチカチなんだよね。ほら、顔とかは別にカンツリマスとそんなに変わんないでしょ。普通にニジマスはニジマス、ただね、硬い、こう硬いのよ。お腹とかがね、こう分かるかな、硬いの、パッツカッチカチなの。なんかね、これもうちょっといい写真があればね、網とか持ってないからさ。色はどう、そんなに綺麗。まあそりゃね、ヒレとかはピンピンですよ、当然ながら。カンツリみたいにボロボロなヒレの魚なんていないよね。ほら、ネット必要かな、どう思う。ほら、跳ねてる。今タイミングなんじゃねえの。ちょっと欲張ってもう一匹狙ってみましょうかね。ちょっとやってみます。